holding, sweeps it low to the floor, outside of Carmelo, head down, 15-footer away, got it! Carmelo Anthony! Ultimate goal is to win a championship. That's the only thing left for me to do is win a championship. So, yes, I want to play and I want to go win a championship. My goal is to win a championship. At the end of the day, that's my goal. As long as I'm playing basketball, I want to win a championship. What's going on, guys? ダンクマンヨシです。というわけで今回はブレイザーズのカーメル・アンソニーの移籍の可能性があるとして報道があったので、今回はここを見ていくのと、あとは本日行われた NBA ファイナル、サンズとバックスの試合にも触れていきたいと思います。あとこの前マイケル・ジョーダンのモチベーション動画を上げたんですが、どういうわけか全然再生回数伸びなかったんで、まだ見てない方はぜひ見てみてください。そして今回のお題は、これ最近ネットで話題になってるんですけど、アメリカのスポーツ番組のコメンテーター、シャノン・シャープさんがコービー・ブライアントは歴代トップ5には入らないとコメントしたことによってまたこれについてファンの間で様々な議論が行われている感じで、コービーの功績を考えるとトップ5に決まってるじゃないかとか、いやいや他のレジェンドのことを考えると彼はトップ5に入ってるはずがないとか、おそらくこれについても様々な意見が皆さんあると思いますが、これに対するあなたの考えをコメント欄で教えてください。そして今回もまだ登録してない方は登録してくれると嬉しいです。それでは本題です。現在ブレイザーズに所属しているカーメル・アンソニーなんですが、彼はこのオフシーズンフリーエージェントになるということで、基本他の球団が彼のことを欲しがって、これにカーメル・アンソニーが応じる場合彼は移籍できると。そしてもちろんこのブレイザーズに戻るっていう可能性もありますが、彼は今シーズンをもってブレイザーズとの1年契約を終了して、その契約金は日本円にして約 2.6 億円でした。すっごい格安なんですけど、ブレイザーズはこのプレイオフ、ファーストラウンドで敗退しており、すでに前までいたヘッドコーチも辞任させて、つい先日、チャンス・イビラプスが新しいヘッドコーチとして就任したりして、しかもチームのエース、デミアン・リラードのトレードの噂も絶えません。そして何より今シーズンディフェンスが良くなかったから、このオフシーズンにロールプレイヤーもどんどん入れ替えていくと言われており、こうなってくると、ディフェンスが弱点のカーメル・アンソニーが、ブレイザーズに残れる可能性も極めて低くなってくると。ですが、カーメル・アンソニーが今シーズン残した成績としては、彼は今シーズン69試合に出場して平均出場時間は 24.5 分、平均得点は 13.4 得点で、平均リバウンドは 3.1 本、平均アシストは 1.5 本、シュートの成功率は 42.1%、 そしてスリーポイントの成功率は 40.9%、 そして1試合あたり約2本のスリーポイントを決めていたと。フリースローも高確率で 89%。まあこの成績を見ると、確かにこのリバウンド、アシスト、そして数字に現れにくいディフェンスもね、あんまり計算はできないんですが、シュート能力、特にスリーポイントに関してはまだまだ健在のように見えます。だからこの辺は全然計算できるし、しかも契約金も安いということで、全然欲しがる球団はまだあると思います。そして今回この話が出たきっかけとして、ロックドオンウォリアーズっていうポッドキャストをやってるブラン・ヒルズマンっていう方が以下のようなコメントを残していたそうです。このシーズンゴールデンステートウォリアーズがカーメル・アンソニーを狙いに行くかもしれないっていうのは、カーメル・アンソニーにしたら、彼がまだこれまで1回も行ったことがない NBA ファイナルに親友のクリス・ポールが行って、なんとも複雑な心境になってると思うから、よってカーメル・アンソニーに優勝リングをゲットさせるためにゴールデンステートウォリアーズが動いてくる可能性があると、このように話しておりました。このカーメル・アンソニーが複雑な気分になってるだろうっていう部分に関しては、もともとこのカーメル・アンソニー、クリス・ポール、そして引退してるドゥエン・ウェイド、プラスレイカーズのレブロン・ジェームスはとても仲が良く、オフシーズンも一緒に遊んでるぐらい親友と言われていますが、ご存知の通りレブロン・ジェームスはもう4回も優勝しており、ドゥエン・ウェイドは3回、そして今回クリス・ポールがついに NBA ファイナルに行ったとして、これでこの4人組の中で取り残されたのはカーメル・アンソニーだけになってしまったから。そして現在37歳というカーメル・アンソニーの年齢を考慮しても、本当に優勝したいんだったら自分もこのオフシーズンに動くべきだと思います。という意味で優勝を狙いやすいウォリアーズ、このチームは皆さんもご存知の通り、数年前までは黄金期を築いておりましたが、ケビン・デュラントやその他諸々の選手が一気に抜けてしまい、今シーズンはプレーオフにすら出れませんでした。だけどチームのメンバーとしてもステフィン・カリーは健在、クレイ・トンプソンも復活するし、あとはドレモン・グリーン、その辺は残ってるから、全然次のシーズンも優勝を狙っていけると思うし、あと同チームのケリー・ウブレイ・ジュニアの移籍の噂も出てるし、
まあそこを補うっていう意味もあるかと。もちろんケリー・ウーブレのディフェンスはね埋まらんと思うけど、オフェンス特にシュートに関しては埋めるどころかケリー・ウーブレよりはいい働きをすると思うし、これだけ成功率もまだ高いからステフィン・カリー、そして今後復活してくるクレイ・トンプソンのためにスペースを広げる役目も十分に担えるかと思います。でも本当に優勝したいんやったらレイカーズも全然ありかと思います。っていうか実際にそういった報道もあったし、まあレイカーズに来るという話になったとしても、ウォリアーズのケースと同様ディフェンスが弱点だから、ディフェンス重視スタイルのレイカーズということで、その部分ではフィットしない可能性もあると。まあでも彼のディフェンスが弱点っていうのは素早い選手についていけないのが大部分で、この前のナゲッツとのプレーオフなんてヨキッチに対してはまあまあのディフェンスしてるシーンも見られたから、その試合の場面的には、あるいは選手の相性的にはディフェンスで貢献できるかもしれんけど、オフェンスにおいてはね、先ほども言った通りスリーポイントは健在だから、それをもってスペースを広げてあげることによってレブロン・ジェームスとアンソニー・デイビスが効果的に中でプレーできるし、あと彼らにダブルチームが集まったらコーナーで待ち構えててキャッチアンドシュートのスリー、あとは何より親友のレブロン・ジェームスがいるっていうことで、そういった意味ではレイカーズもかなり熱いかと思います。はい、というわけでこの件に関しては以上なんですが、皆さんはこれについてどう思いますか？あなたの感想をコメント欄で教えてください。それでは次はバックスとサンズ戦についても少し触れていきましょう。今回はこのサンズとバックスの NBA ファイナル第3戦ということだったんですが、バックスは最初の2試合を落としており0勝2敗という状況でした。そしてもしこれに負けたら一気に王手をかけられることとなり、それだけは何としても避けたいバックスでしたが、今回はヤネスが大爆発、彼の41得点13リバウンド6アシストの活躍があって、バックスは120対100でサンズを倒して、これで対戦成績はサンズの2勝1敗となりました。ヤネスは試合後にこの試合の重要性はとても分かっていた、そしてもしこれで負けていたら本当にヤバかったと、このように話しておりました。そして今回サンズのデビン・ブッカーは絶不調で、彼は14本中3本しかシュートを沈めることができず10得点に終わってしまい、そんな彼は試合後にこのチームは全然諦めないし最後まで全力でやってくるとこのように話していました。そして今回ヤネスはこの NBA ファイナルにおいて2試合連続で40点ゲームを決めましたが、これプラスあと2試合連続で40点ゲームをするとマイケル・ジョーダンが持っている記録に追いつくそうです。あと今回個人的にはボビー・ポーティスがすごく良かったなとか思いながら見てて、得点は11点でしたがとてもハッスルしてた印象で、それがこのプラスマイナスに表れており、彼のプラスマイナスは今回ヤネスとドリュー・ホリデーに次ぐプラス19でした。その他の記録としては今回のプレーオフにおいてヤネスは11回目の30得点10リバウンドの試合になり、これをもってあのレジェンドのカリーム・アボドジャパーが1974年に作った記録を抜いたそうです。ちなみに彼の上にいるのはエルジン・ベーラーの12回とシャキール・オニールの13回。というわけでこの試合に関しては以上ですが、皆さんのこの試合に対する感想もコメント欄で教えてください。そしてこの動画もいいなと思ったら高評価お願いします。はい、てな感じで今回以上です。ご視聴ありがとうございました。